はい、では、ゼロショットダイアログジェネレーションイフクロスドメインレイテントアクションという論文について、自然言語処理研究室の森谷が紹介させていただきたいと思います。まずこちらの論文は、カーネギーメロン大学の論文で、こちらはゼロショットラーニングの手法を用いて、対話応答生成を複数ドメインのなんかエムベッティング空間で学習する手法を提案しているという論文となっています。でまずアブストラクトです。なんかエンドトゥエンドのタスク型、また非タスク型の対話システムの中の強力なフレームワークとして、このダイアログ応答生成であるこの GDM っていうのがありまして、これを用いたいんですけども、このモデルにはちょっとした問題点がありまして、その問題点として大量の学習データを必要とするという点があります。その学習データが大量に必要なので、その学習データが少ないと、その利用が実用的ではないといったような問題があります。で、この GDM をより柔軟にして、一つのモデルに対してなんか多くのドメイン学習を行える、マルチタスク性や、またそのデータリーの関連している、関連しているドメインからですね、データなしの新しいドメインに情報を付与するゼロショットっていう手法を使って、今回新しいモデルを提案していました。で、この設定なんですけども、その対話コンテキストを C で応答を X、 ドメインを D として、その全体のデータをこうのような形にします。で、このモデル、全体のモデルからは C と D がまず与えられて、 X を出力するような形となってます。で、このモデルのゴールとしては、その未知のターゲットドメインをソースドメインに関連付けて、 C と D ですね、から X を出すといった、そういうような学習ものを学習させます。で、これを行うにあたって、そのシードレスポンスといった、これをタプルとして定義させてあげて、でこの各タプルはドメインに対してその注釈がついているよっていう形になっていまして、この時の例なんですけども、こちら X がその対話の例としてあるんですけども、その後に、この A っていうのが、その何か何でしょう、ロケーションはニューヨークだったよみたいな形で、じゃあこのドメインは全部天気について話してるよみたいな形というもので説明されていました。でこれを、扱うためのアルゴリズムとして、このようなアクションマッチングアルゴリズムというものがあります。で、形としては、その何でしょう、FE、下の方の FE っていうところで、そのコンテキストをエンコーディングしてあげる、でエムベッド空間に押し込んであげて、でこれを X に送ってあげて、その名称応答を作って、それを出力させるっていう形となっています。でまたそこからそのドメインとかをもう一回直して、学習を何回もさせるっていったような手法となっています。でこの時の、ロスの最適化として、こんな感じのアルゴリズム、こちらの右の図ですね、右のプログラムなんですけども、このようなアルゴリズムを生成して、先ほどのモデルのロスをできるだけ小さくしたようにと書かれていました。で実験モデルの詳細です。認識用の、ネットワーク R って書かれてるんですけども、これが、双方向の GRU を使っていて、エンコーダーが、階層型のリカレント LSTM エンコーダーを使ってて、デコーダーには、この注釈 LSTM の注釈デコーダーと LSTM PSM デコーダーっていうものを使ってます。で、その LSTM PSMエンコーダー、デコーダーっていうのを使ってるのが、これがその文脈から任意の単語をコピー して扱うことができるよみたいな処理をしているらしいです。でこれ、この下のデコーダーは、なんか丸々できて V できた時のトークンに対して、その優れたパフォーマンスを示すことが、証明されてるらしいです。でこれを、実装した形がこんな感じなんですけども、何でしょう、
まあ、2つのタイプを作ってまして、で1つ目はそのアテンションをうまく使って対話コンテキストにいろいろ動作を行うよみたいな形のものでした。で2つ目の方はそのコピーができるので、そのコピーをうまく使って、まあ、デコードしてあげるよっていう形の手法をとっていました。でその学習のデータセットなんですけども、まあ、こちらの CMU-SIMDIR っていうものと、まあ、スタンフォードマルチドメインダイアログデータセットっていうのを使いました。で上の方のデータセットは、まあ、各ドメインからランダムで1000、まあ、100個ずつほど選択してあげて、またそのシードレスポンスですねを作るために、まあ150個ほどの対話をランダムに選んで使ってあげましたよって。でまたその逆に CMU の方はその複合すいません、あ違う違う SMD ですね、スタンフォードマルチドメインダイアログの方なんですけども、こちらはまあ各ドメインをターゲットドメインとしてローテーションする一つの出力を作ってあげるっていう形で、まあドメインからその150個のなんかユニークな発言をランダムに取ってったよっていう形でなんか学習させていったらしいです。よいしょ。でまあこちらが実験結果となっています。で、ちょっと見づらいんですけども、まあまずこちらの、一番左のプラスアテンっていうのがその注釈不要型アテンションデコーダーを、元のモデルにくっつけてあげたってもので、次にプラスコピーって書かれているのがさっき言ったあの PSM ですね、 PSM デコーダーっていうのをくっつけてあげた、単純にくっつけてあげただけっていう形のものとなってます。でアテンションとその今回新しく作ったモデル AM を使ったものがこの3番目の列に書かれてて、で次にその4つ目として、まあ、その PSM コピーとその今回作った AM、まあアクションの方を、まあ、くっつけたものを一番4つとしてあげて出力してあげて、評価を取ったところ、まあ、その何でしょう、 PSM と AM トレーニングを行ったものが一番なんか評価が大体全体的に良かったっていう結果になりました。まあでまあその測定の比較なんですけども、まあブルーはそのオートから3小間のコーパスのレベルを出してて、エンティティっていうのがまあその生成された応答は本当に正しいエンティティが付与されているかどうかっていうのを確認しています。でこのアクトっていうのがその生成された応答が本当に正しい動作をしているのかっていうのを調べているものとなっています。で次にその KB っていうのが生成された API に正しいトークンが含まれているかっていうのをやっていました。でこの Beak っていうのがその今回提案っていうか、まあこの論文内のみで使ってたんですけども、このブルーとエンティティアクト K のまあ頭文字取ってあげて、まあ全体のスコアをまあ相乗平均取ってあげたよっていうものとなってます。で、SMD の方だとそれがうまく使えないんで、まあブルーとエンティティだけ取ってそれを相乗平均で出してあげてるよっていう形となってました。でまあ結果ブルーとかのその結果を断片で見ていくと、その、まあ、コピーはグリートコード以外の、まあ、コードでの全体的な、まあ、赤いやつですね、赤いラインが全体的に青と比べると上がってるっていうことから、まあ、改善が見られたよってなってます。で、まあ、これら の, そのグリート以外のものの特徴として、まあ、OOV エンプティっていうものがあった時に、まあ、そのスコアを向上させるといったような特徴が発見されたと言われてました。でまたコピーと、今回出された AM モデルをうまく使ったものが、まあ、全体的に新しいものを生成することが確認されました。で、まあ、これによって今回作ったものがそのシードレスポンスによって得られた知識をベースにその対話をちゃんとできているっていうことを、まあ、証明できているのではないか、こういう結果から証明できているのではないかなと
といったような感じとなってます。でまあちょっと見せないんですけども、例えばそのコピーがどううまくいったかっていうと、まあ対話の形として、Do you mean S、 まあコーパスがムービーと食べ物とかそういうエンティティとかで、まあ例えばそこに他のやつが入ってくると本当に人間が見ると一瞬でわけわからないような文とかになっちゃって、まあ、レファレンスが例えば Do you mean SCIFI っていうものを人間が求めてたとしても、まあ、アテンションだけでやっちゃうと、まあ、まあ似てるような表現を出すだけなので、 Do you mean pizza みたいな感じの応答とか、応答っていうかまあ質問みたいなのを出してしまうんですけども、まあコピーエンティティだけを使うだけでも、その Do you mean SCIFI みたいな、このグリーティング以外とかのやつではうまく、なんかその応答の生成とかができたよっていうのが見受けられたと書かれてました。で、まあそういう特徴から、そのコピープラスコピーですねをうまく使うと、その道語に対応できるといった特徴が考えられてて、で、まあ、今回提案された AM を使うと、その未知のフレーズ全体に対応することができるのではないかなということが言われてました。でまたそのシードレスポンスに関して の、 その分析なんですけども、その結果からの分析として、そのサイズがアルゴリズムの、まあ、パフォーマンスにどのぐらい影響するのかっていうのをやったんですけども、まあ、サイズを、そのシードレスポンスのサイズを0から200まで変更していったところ、まあ100個ぐらいでも、すごい高い値となってて、まあこれでも十分なパフォーマンスを達成しているのではないかなということを記者は述べてました。でまあこれらがそのシードレスポンスをドメインとして使ったら、まあいいんではないかなっていうことを言ってました。でまあまとめです。対話生成システムに関する、まあ、手法として、今回 ZSDG っていうのも提案をさせていただきます。提案されていました。でまたその対話情報の共有がレベル的にパターンを持つといった過程をしたら、その SR、まあ、シードレスポンスを持つ AM アルゴリズムっていうのがいいんじゃないかっていうことの今後提案を行いました。でまたこれらのアルゴリズムは構成されたデータセットや実際のデータセット両方での有用性が、まあ、先ほどのデータ分析から確認されたのではないかなという話をされていました。以上で終わりにします。ありがとうございました。